雨天時 JR 高松駅からサンポート高松大ホールまでのルートです。JR 高松駅改札口から直進して出てきた駅の正面玄関です。駅の玄関を出て左手の丸い建物の奥にホールがあります。高松駅玄関を出て左側のアーケードに沿って進みます。右折しアーケードに沿って進みます。前方のエスカレーターに乗ります。エスカレーターを降りて左側の通路に沿って進みます。渡り廊下を通過します。前方のマリタイムプラザに入ります。マリタイムプラザに入って左折します。マリタイムプラザの中を通路に沿って進みます。自動ドアを出て右折します。前方の自動ドアを通過します。右手のエレベーターに乗ります。エレベーターで3階まで上がります。エレベーターホールから外へ出て右折します。大ホールの入り口前には広場があります。大ホールの入り口に到着しました。